どうもしゅです。はい、今回はね、どれだけね、10秒間でくしゃみが、10秒間じゃない、1分間でくしゃみが出るかというね、実験をしていきたいと思います。その実験に必要なものはね、もう簡単、ティッシュだけ。でやっていきましょう。やっぱり30秒にしましょうか。30秒のが短いし、簡単ですね、数えるのが。いきましょう。よい。待ってくださいね。よい。1、2、3、4、5。はい。記録は5ですね。これね、風邪をひくので、ちょっと調子に乗りすぎたらね、風邪ひくので、まあ、やめといた方がいいですね。で、最近ね、地味な動画が多いんですけど、もうなんかネタがないんですね。ネタがなくていつも困ってますね。なんかね、ネタがあるという方はね、コメント欄とかに書いてほしいですね。では、また次の動画。さよなら。